スタートです。で、この時2個目と止めて進みが甘いと、こういう風なギリギリ、これはもうちょっと入ってくる。もうごめんなさい。時刻は8時25分になりました。あと5分でスタートします。プラスの方は3分ぐらいお待ちください。あとこの大人の選手がやる前のまずはジュニアドラッグスターというカテゴリーでこれでトーナメントを成立しています。でこれでジュニアドラッグスターとすごいバラエティーなマシンが競技がありますので、走っていってください。ご協力しますので。興味のある方は中尾までお願いします。さあ、ありがとうございます。スターティングエリアでお集まりください。オープンラインがつけないようですよ。来ないとこれはリタイアになりますので、もう走ることができません。ここからはレースです。クリーンに行きたいと思います。
残念ながらつけなければ2対2とさせてもらいますので、それはよろしくお願いします。いよいよスタートしていきたいと思います。まずはオープン戦ですね。さあ、続きまして、スタートにお送りください。はい、それでオール1クラス、午後のトーナメント1回目ですね。はい、まずは北のレーンからご紹介していきたいと思います。高さ271番の福原選手、80年の、コルベット、予選1位で通過してきた車になります。タイム10秒プラスで10秒018。はい、すごいですね。福原選手、これは逆に言うとタイムオーバーしないように気をつけないと。そうですね、ブレイクアウトしないように。これ噛み合っちゃうと9秒入っちゃうと失格になっちゃいますから、逆にそこの気を注意しましょう。さあ、午後のスケジュール、はい、対して北条選手ですね。ドラッグフェスティバルタイムトライアル、タイムトライアルじゃない、16台ランナーの開始です。はい、トーナメントでここからは本当真剣勝負ですね。10秒切ってもダメというブレイクアウト。振られるんですけども、慣れて観戦するようにお願いいたします。はい、ゴールのね、旗が見えないとスペースが開始できないんですよ。はい、皆さんご協力お願いします。Ini salah satu peserta juga nih peserta
奥が木村選手になります。阿部七尾選手。素晴らしい、だから素晴らしい。